吸わせていただきます。そう、今日は、入門書的な、ことになるかと思いますけれども、スペイン、16世紀のスペイン、それから、中米南米の話をちょっと、やっていきたいと思います。なぜなら、フランスもそうなんですけれども、やっぱりその辺りの歴史、この辺りの歴史についての、先入観は非常に強くて、そして、大体一般的なイメージを持つかと思いますが、これからちょっと、紹介するように、そのイメージと当時の、事実とかなり、跳ねるところがあります。あと、なぜそういうような暗黒伝説が出来上がったのもちょっと、紹介しますが、とりあえず、このままに、いわゆるそのコロンバス、コロンバスが初めてアメリカに、を派遣した時から、半世紀ぐらい、の間に何があったのかを、ちょっと、紹介したいと思います。そうするために簡単に、フランスの先生なんですが、そのスペインの専門家で、特に15世紀、16世紀のスペインの専門家で、もう今はもう、亡くなられたと思いますけれども、それについての彼の書籍の一部を紹介し、そのに沿って紹介して、あとは今日はこの話に、入る、余裕があるかどうかちょっと、わからないんですけれども、一応、お配りした中に、今度、チャンネルの方で字幕をつけて発信する予定の、コルテスですね、そのメキシコを、征服したと言われるコルテス、そのメキシコの征服についてのちょっとよくまとめて、くれた講演会があったので、これを、配布しました。さて、おそらく、大体、私もそれ、最近までというか、その数年前、初めて気づいたものなんですが、私が個人的にスペインについて思ってたイメージは、かなり実際の、まず私はそのフランスの南部のものなんですが、つまりスペインのの国境のすぐ近くに住んでて、毎年一応、スペインに休みでいたりして、で、母方は、先祖たちは、皆スペイン人なんですけど、私はスペイン語かなり下手ですが、弟も母も祖母、亡くなった祖母祖父もかなり、母語なんですが、スペイン語は。で、ちょっとそういう縁で、現代のスペインと接触もあったりして、で、私はまだ、生まれてなかったんですけれども、フランコですね、フランコ将軍の時代のスペインにも、親たちが、よく行ってて、なんというだけ、牛とありますね、コリダ。牛とではなくて、人と、牛との戦いになりますけど、私は幼い時からずっと言ってて、最近もちろんもう7年ぶり、10年ぶりですか、言ってないのは。特にアメリカで、なんか、おそらくみんなイメージを持っているのは、こういうひどい征服者たちが、かわいそうな、原住民たちを殺しまくって、全アメリカを征服して、植民地化にさせて、で、なんかある意味で、19世紀の帝国主義のようなことはそこ
のそこに生まれて近代の起源であるとして、もしもカトリックの国だと、例えばフランスではさらにカトリックこそがこれを、かばって、促して悪いカトリックは本当に悪いなという異端諮問と合わせてですね、そういうようなイメージになるんじゃないかと思います。で、日本では特に、あるのは、いわゆるその白人が、全世界を植民地化にさせる悪い連数だよということを示すために、大体こういうような、課題が挙げられて、で、特に私もその最初言われたとき、唖然となったんですけど、何も言い返すことはできなかった。なぜかというと、そのあたりのことはあまり知らなかったから、いわゆるその、原始の人々を拉致して奴隷にさせて、だから悪いなんと。そっか。と思って少しずつ調べ出してて、でも、今日はちょっと、いくつか、これはイメージだとして、実際何があったか、どういうふうなことがあったのか、ちょっとだけ、紹介して、で、それをきっかけに、さらに、いわゆるそのもうちょっと興味のある方は、もうちょっと、深く探りたいと思ってくださることがあれば、嬉しいです。まず、本番に入るちょっと前に、ちょっとスペインについて、スペインについて、まずちょっと一つ、こだわっておきたい点が2点ぐらいあります。現代でですね、もう完全に学会ではかなり無視されていると思います。例えば日本でもそうなんですけど、大体今日の大学では、19世紀にできた大学なんですけれども、結局、で、それぞれの学徒は、最初はドイツ系、英米系、今はイギリスよりどんどんアメリカが強くなっているんですけど、あとちょっとフランス系、他の国は存在しないかのように全然無視されているかのような感じですね。で、さらに言うと、イタリアとかスペインに対して、基本的にちょっと軽蔑されているじゃないんですか。いわゆるその何でもかんでも、特に経済論の中に、ただ最近ちょっと気づいたんですね。いわゆるその、スペイン、ブラジル、ギリシャ、イタリア、つまりヨーロッパ南系と南米系の国を指すためにピグズと言うんですよね。ピグズは豚の意味です。それはたまたまであるとのならいいんですけど、でもそういうような、でなんかこのようなイタリア人名、あるいはこのようなスペイン人名、ちょっと面白いかもしれないけど、なんかそういうような感じじゃないですか。でも、歴史、今はもう19世紀まで少なくともスペインは非常に、権力のあった国だったと思いますけれども、特に今日お話しする、16世紀、17世紀、スペイン、世界史の中のスペインは非常に重要な役割を果たしたのは間違いないことです。でも一つ、スペイン語ですね。スペイン語、中国語の後に一番話されている言葉です。人口として。それだけでも、世界中の人口の何割ぐらいスペイン語を、話しているかを思うだけで、どれほどスペインが大事なのかお分かりになるかと思います。もう一つ、中米南米を、ご覧になってください。その次第にはその南米、中米の人がいるかどうか分かりませんけれども、そこはアメリカ合衆国と完全に違う世界だと感じたことがあるかもしれません。つまり、いわゆるほぼみんな完結地です。みんな、先祖にはスペイン人もいたら、インド人もいて、黒人も、特にブラジルだったら、あるいはその島々だったら、で、みんな混ぜてるんですよね。いわゆるその、
北米であるような、黒人対白人対、原住民対そういうような構造はもう存在しないわけですね。それぞれの人口は混ぜてるわけですから、もう昔から最初、後でちょっと紹介しますけど、最初から実は。で、変に、その北米、特に合衆国であるような構造を中米南米に投影して、そしていわゆるその、原住民主義な、インディジェニズムですよね。原住民主義あるいは黒人主義というようなイデオロギーを南米、中米に、持ってこようとする連中もいるんですけども、まあ、今まであまり、響きがないわけですね。まあ、それは、まあ、そういうようななんか現代での事実があるとして、まず、まあ、それでも手がかりになるんじゃないかと思いますけれども、いわゆるこれほど、現地の人々を殺しまくったのに、なぜ今現代、そういうような結果につながったか、ちょっと矛盾がありますよね。で、もう一つ、その16世紀のスペイン、15世紀のスペインですか、もう大体、まあ、それはスペインだけではないんですけれども、基本的に、まあ、近代は始まろうとする時期と言われていますけれども、まだ宗教改革の直前です。今日の話。つまりまだ中世です。つまり近代でみんな普通に思っていることと違う世界になってて、スペインについて、例えばスペインと言うんですけど、でもスペインは存在しないですね、厳密に言うと。封建制なので、スペインはいろんな、王国に分かれているわけです。つまりスペインの国王、実はその国王というのは正式な称号ではなくて、正式な称号は、もろもろのスペインの国王というんです。だからカスティリア、アラゴン、一番大きな、王国はこの2つの王国なんですけれども、あと、バスク、ガリッサ、まあ、いろんなそれぞれの地域は違う王国になるか違う、例えばバルセロナはまだ違うんですし、いろんな、で、たまたま、15世紀末、いろいろその結婚、婚姻のいろんな、たまたまで、15世紀末の時に、そう、1480年代の時、アラゴン、国王とカスティ国王は結婚して、敬虔なカトリックのイザベラは、初めて今の一応今にあたる、スペイン全国を、統治したんですね。ただ面白いことに、アラゴンではアラゴンの国王として、カスティアの国王として、いわゆるその、一律な、全国の政策は基本的になかったんですね。インキジションだけはあったかもしれません。インキジション、でもそれも面白いことに、あとその時、インキジションが始まりますけれども、それぞれの国王の中に制定します。で、トレードにちょっと統一的な、いわゆるその初めてそれぞれの王国をまたがる制度としてインキジションがあったのは事実ですが、その他のものは基本的に、少ないわけですね。で、それぞれの特権はみんな特権を持って、それぞれの王国、地方、基本法。だから、王位継承もそれぞれの王国において違うわけです。だから、これと、絡んで、その15世紀、1520代からの有名なるカール5世がいると思いますね。彼はカスティア国王とアラゴン国王を兼ねて、即位した上、いくつかの、ミラノ、公国などのトップになって、で、さらに皇帝にも
なったんですよね。ドイツの、ドイツ、新生帝国ローマの皇帝になって、全てを、兼ねたんですね。でもそれはもうある意味でたまたまというか、で面白いことに、全然熟識発想の帝国主義、あるいは民族主義、あるいは国家主義と、全然違う世界なわけです。一瞬も、カール5世はなんか、全ヨーロッパ例えばを、征服しようと思ったことはないわけですね。それを証明するために、フランスとその当時かなり、戦争とか喧嘩したりしましたけれども、フランスは負けるんです。で、負けても、カール5世は何の領土を要求しないわけですね。いわゆるその中性的に、喧嘩があったのはその原因があって、例えばそこの領地の、正当な継承者は私だから、フランス国王だから、ただ現地、北イタリアは中心になったんですけども、北イタリアは大体いろんな、公国王国に分かれてて、時々町ごとに、違う国家になってたんですけれども、非常に複雑な王位継承あるいはその公爵位、継承権などがあったりして、で、大体それぞれの都市国家はのエリートたちが結局その教皇と、新生帝国ローマ皇帝とフランス国王の対立を利用して自分のより、自由になるためにそういったような喧嘩を利用したところがありますが、でもあくまでも中性的、封建制的な話であって、全然熟識の、関係のない、世界でした。つまり、封建制だった、ために、いろんな、慣習法や、あと教皇か、まだその時まだその宗教改革の戦争などはないから、もう、全く中性的な世界です。秩序として。思想上としてもうすでに、プロテスタントの前進などはちょっと、あとルネサンスとかちょっと勃発するかもしれませんけれども、でもまだまだ15世紀末だと完全に中性的だし、16世紀の間に、なかなか、あと、その1530、40年代になっていくと、フランスでも、どんどん、いろいろ、プロテスタントとのその戦争が勃発して、いろんなことがちょっと変わってしまうんですけれども、でも最初はまだ全然中性的なもので発想です。だから、例えばカール5世がカスティリですね、カスティリア、国王になった時に、カスティリアの国王として活動して、カスティリア王国のために奉仕する。だからそれぞれの現地の特権を重んじるんですね。この意味でフランスの中世と全く変わらないで、基本的にその君主、国王が、それぞれの国において違う、言葉違う、慣習法違う、王位継承法違う、そういうような制度とかあったりしますけれども、みんな基盤として同じ信仰を持って、で、封建制的な同じ発想を持って、で、君主は基本的に、自分を乗り越える、いや、すみません、国王を超える、破ってはいけない、慣習法や、教会の道徳の法などがあるとして活動するんですよね。それに違反するときに、反応があるわけですね。例えばその原始の人々が立ち上がって戦うとか、そういうような世界です。あともう一つ、ちょうどその、イザベラ王妃、つまり、敬虔カトリックのイザベラが即位したときに、ちょうどその時に、リコンクイスタも終わります。1482年のグラナダの、占領でスペイン、半島での最後の、イスラム教の、
領地がなくなるんですね。でもなくなるからといって、で、あと奴隷制とつながりますけれども、7世紀ぐらい、スペイン南部はイスラム教の支配下にあったため、奴隷制は普通にずっと認められ続けられたわけですね。だから、例えばそれはフランスと大きな違いですけど、フランスではもう奴隷制自体は完全に90世紀ぐらいなくなってて、農奴制になりますけれども、大体13世紀になると、琉球制の世を終えて、農奴すらほぼいなくなるんです。それはスペインは違うわけですね。北の方だったらフランスとほぼ同じ状況になりますけれども、南だと、リコンクスタが終わったからといって、全然まだ何もつかないわけですね。ユダヤ人が多い、イスラム教徒が多い、そして数世紀の慣習法なども残ってて、地中海の慣習法なども残ってて、例えば奴隷制は、人身売買などは普通にやられてますね。で、カトリックな国王は、あるいは聖職者たちが来るときに、既存の制度を正面から否定することはなくて、いわゆるその道徳に違反しない限り、あるいはもし、いわゆる慎重に懸命にやっていく、教えがあります。だから、古代ローマの時に例えば奴隷制はいわゆる近代的な、奴隷制廃止論というような発想はないわけですね。なぜかというと激しく攻撃的にそういったような、例えばもう本当に、根付いた制度を正面から追い出そう、廃止しようとしたら混乱をもたらして革命をもたらしてもしかしたら人殺し合いになってしまってつまり、奴隷制は悪いんですけれどもそれぞれの時代において時々、それよりも、それをいわゆる正面から否定、した方がより多くの弊害が出るものもあります。それは別としていいんですけれども。で、どういうふうに、アメリカは派遣されたか。ご存知のように、有名なるコロンバスですか、コロンバスと言うんですよね。大丈夫ですね。初めて、島々、中米、まだ大陸ではなくて、島々に到着したんですけれども、カリブ島ですね。1492年。そこから、初めて、そしてスペインに戻って、で、何回もいたんですけれども、で、最初は、それは本当に面白いんですけれども、まずコロンブス自身が新しい、大陸に到着したことを分からなかったんですね。彼は死ぬまでに、インドに着いたと信じ込んでたわけです。全然、そういったような広い、新しい大陸があるなんて、その段階で誰も想像しなかったわけですね。みんなインドに行き着いたと思ってたので、いわゆる近代、19世紀発想で、いわゆる全アメリカを征服しようとするような計画とかも全然ありない話でも、新しいところに来たすら、当時の人々はよくわからなかったわけですね。少しずつ、だけ分かってきたですね。で、コロンブス自身が一瞬も、ずっとインドに、あるいはインドの近いところに、行き着いたと確信したところなんですけども、で、その分、経験イザベラカトリック、すみません、経験のカトリックイザベラ王妃から、占領権が与えられたんですね。つまり、新しい土地に着いたら、召喚ですね、貿易するための
あれを、創設してもいいし、で、そこから発生する、売買などの、利益の1割はあなたのポケットに入れても良いという。なぜかというと、もちろん、その当時の、先ほど申し上げたように中世だったので、近代的な国家ではなくて、基本的に、それぞれの冒険者たちが自費でやってたわけですね。そう自費でやってたために、そのいわゆるその償いとして、例えば貿易の占領権とか与えたりしてたわけですけど。で、最初はコロンブスは徹底的に、人々は少なかったんですけれども、おそらく、千数百名だったんですけど、そこで召喚、つまり貿易するための、ところを創設して、原始のイデオ人たちを奴隷化させて、で、他の白人たちをサラリーマンにして、自分のサラリーマンにして、貿易を始めます。面白いことに、まずその聖職者たちは少なかったんですね、現地では。で、数年でこれは止められたんです、王妃によって。まずその現地にいたフランシスコ修道士などが、スペインの王妃宛てに駆除の召喚を出します。そして数人の世俗人も国王宛ての異議をも、異議を唱えたなんか書簡などを送ります。で、コロンブスは地中海で広まった慣習に従って、戦で捕虜したインド人を奴隷化させて、スペインに送ったんです。数百名いたかと思いますけれども、おそらく。すみませんね、数字はちょっと違うかもしれませんけど。で、それは1498年のことだと思いますけれども、1995年ですね。で、その奴隷がスペインに送られて、王妃がそれを分かった瞬間、怒ったんです。で、奴隷をすぐさま解放して、原始に返したんです。もうそれはダメだということで、奴隷なんか、送るもんじゃ、まずその奴隷させてはいけないし、奴隷なんか送ってこないと。なぜコロンブスがそれをやったかというと、その地中海では普通に広まった慣習であって、イスラム教が異教徒と出会う特に戦とかで捕虜して奴隷にさせたわけですね。主にクリスチャンの奴隷にさせてたんですけども、その一番多かったのは、でも、黒人のも奴隷にさせて、それは、砂漠の南以下なんですけども、で、コロンブスはその、みんな大体、この冬季のコンキスタドールは南スペインなので、まだかなりイスラム教が強い地域で昔から住んでて、まだ彼は船の人だったから地中海、半分海賊といったら海賊かもしれませんけれども、そういうような慣習法があったんですけど、面白いことに、教会、カトリック教会も、スペイン国王などもそういったようなことを実はすでに禁止してたわけです。1493年の段階で、別行動でも同じ年になったんですけれども、教皇が会食を出して、スペインの王室、つまり、イザベラが、王令を出して、新しく見つけたところで、インド人たち、の世話をすべきだし、布教活動をすべきだし、そして奴隷にさせてはいけない、というようなことです。というような命令が来ます。
で、2年後、それは1993年の段階ですね。つまり、発見されたばかりに、その後、コロンブスが本土に帰って、そのすぐ、クヨコも王妃も、あそこで初めて出会った人々に対して、愛を込めて、そういうような言い方になったんですけども、よく世話して、愛を込めて付き合って、何も迷惑をかけてはいけない。このようにインド人たちと親しくなれるように、普通に話せるようにやってくださいといったような奴隷をしますね。それはちょっと注意していただきたいのは、もう全然その大きな大陸が発見されたことなんて誰もまだ想像しなかったことですよね。1992年の1年後なので、単なるもしかしたらそのインドからちょっと離れた、小さな島だという認識の上に、でもすでにもう、いわゆるそのインド人たちを大切にしてくださいということです。なぜかというと同じ人間なので、旧霊、天国に、行くように、よく付き合ってくださいということで、で、面白いことに、それは1993年、1992年、初めてコロンブスはそこに行っちゃうんです。1993年、すでに法律上、インド、現地の人々を奴隷、化してはいけないというような法律が出てきます。でもコロンブスはそれを無視して、地中海の、慣習に従って、徹底的な奴隷政策をやって、金儲け主義をもやります。で、1993年に、王妃に奴隷を送って、で、返されます。で、次は非常に重要なんですけれども、それだけじゃないんです。もう、イザベラはその後も、いろんな、そのコロンブスは暴君だよ、そういうようないろんな、聖職者からも、世俗人からの、文句を来て、もうコロンブスの逮捕を命令します。彼はもう、違法したことだけではなくて、もういわゆるそのやってはいけないことも逮捕します。すみません、前後がありましたね。1999年、先ほどいわゆるその、すみません、1993年、教皇と、国王が出す法律は、インド人たちの世話をして、よく付き合って、愛を込めて親切をやってくださいという命令なんですけれども、1999年、インドから奴隷を連れてきた人は、まずその死刑になる、というか、いや、すぐに、インド人たちを現地に戻して解放しなければならないというような法令を出すんですけれども、で、違反者は死刑。で、その次の年、コロンブスの逮捕は命令されます。というのも、今はスペイン本土の話ですね。スペイン本土の南の状況はまだまだ奴隷制はちょっと残ってて、これを、根絶するためにイザベルが全力を尽くします。で、まだ島々ではまだ領土とか、なってはなくて、もう全然秩序のないところですよね。いわゆるそのスペインの秩序を全く確立しないところです。で、もうイザベルはその現地でもコロンブスは暴君というか、本当に悪いことをやっていることを気づいた段階、すぐに彼を解放しなくて、逮捕させます。で、本土に戻して、いわゆるその、鎖につながれたまま、非常に侮辱的に、彼は貴族でしたけど、でも貴族だったにもかかわらず、非常に侮辱的に、もう普通の犯罪者として、スペインに移送されて、それも面白いでしょう。コロンブスは逃げなかった。
あるいは、逃さなかった、そのどちらであるかわからないんですけれども、もう現地でもいくらでも、逃げる余地があったはずですね。でもそれは、王妃の、逮捕がで戻して、そして裁判にかけられて、そして有罪と認められて罰されたんです。で、それ以降、もうコロンブスは二度と、えー、と、といわゆるそのカリブの島々に戻らなかったという。まあ、それは一つですね。で、その後も奴隷制はなくなります。もはや奴隷制は徹底的に禁止されているわけです。現地で。実はそのちょっとあったのは、海賊、いわゆるその倭寇のような人々が、スペインの秩序がよく確立してなかった、いわゆるその辺境地ですか、ちょっと周りのところで海賊、その有名な動画がありますけども、やっぱり海賊がいて、で、彼らはちょっと拉致したり、人身売買やってたんですけれども、でもそれはスペインの国王の方に反するものだったし、で、聖職者たちが増えてくると、全然そういうことはありえなくなります。それは一つです。あとちょっと、エンコメンディアなどについてちょっと飛ばしますけども、ただ、で、残念ながら、イザベラが1504年の時に亡くなります。で、その時から、カール5世の即位まで、スペイン本土は不安定になります。つまり、カスチリアでの、王位は空位となってしまって、で、大体1520年代までに、カスチリアの、王位は空位となって、摂政官が統治します。摂政官というと、最初はアラゴン国王になりますけれども、でも摂政官として、でもアラゴン国王はあまりカスチリアの、政策を見ないで、アラゴン王国中心を見てて、なぜかというと、そのコロンブスなどの話はカスチリア王国がリードするものですね。アラゴン王国などは関係ないんですね、厳密に言うと。で、その間に、でもそれにもかかわらず、何度も、現場で、現場というのは全大陸ではなくて、限られた、いくつかの島々だけでしょう。で、いろいろ、聖職者たちも送られて、ちょっと増えて、いろいろ、ありましたけれども、それは、実はその原始の状況はどうだったのかをちょっと紹介したいと思います。今の原始の状況というと、カラビの島々での状況です。そこは、本当にもしも、機会あったら、メル・ギブソン監督のアポカリプティコという映画をお勧めします。歴史に忠実な映画であって、これはメキシコについてなんですけれども、つまり、コロンブスが、というかまだ、スペイン人たちが来ない段階で来る直前を舞台にした、映画なのですが、もちろん映画なので、でも映画としてもよく仕上げられているんですけれども、歴史に忠実であって、どちらかというと、事実以下です。で、ジョン・デュモン、みんないわゆる全コロンブスの、文化、国々の専門家たちはみんな揃って全員、もう資料工学、もういわゆるみんな揃って固定することなんですけれども、もうそこのそれぞれの部族は流血を好む伝統があったわけです。特に人食いというか、お互いに食べ合ったわけです。で、基本的に、カリブ人たち
カリブの島々と、メキシコあたりと、そしてあとその南米のメキシコと同じような全体的な構造があったんです。つまり支配する部族がいて、そう例えばカリブ、の島々ではカリブ族でしたけれども、だからカリブという名前があるんですけれども、メキシコではアステカ、そして、南米ではインカ。あと、実は北米もそういうような構造があって、あったんですけれども、で、基本的にその支配する、部族は、非支配の、部族たちの人々を拉致して、人間に記入をする、それはアステカかインカはやってたんですけど、そしてあと食べるんですね。宗教上の、それは宗教上のことですよね。いわゆるその、好きだったからのではなくて、その宗教は命令そうしなければ宇宙は崩れるといったような、宗教だったわけですけれども、それぞれ、そのいろんなそのアステカの宗教はカリブの宗教と違うんですけど、ね、基本的にその人食いと人間の生贄を基本にしてて、で、その非支配の部族たちはもう、本当に動物のように生きてたわけですね。もう何の道具もなくて、例えば、インカでは、いわゆるその畑、一番ひどかった状況はカリブの島々でした。そこではもう、ジョン・デュモンも指摘するように、ほぼサイバーバルのように、その非支配の部族たちは明日何を食べるかわからないままに、そういうふうに来てたんですよね。アステカとかインカはもうちょっと、高度な、文明もできて、インカなどはちょっと、畑とかあったんですけども、アステカはほぼ何も、植物を、その農業の文化はなかったと言いますけど、インカはちょっとあって、でも牛もなくて、馬もなくて、女性を使って牛と馬の代わりに女性を使ってたんですよね、例えば。あと、アステカの武器、それも面白いでしょう。アステカの武器は、敵を殺すためではなかったんです。敵を捕まるために武器がいわゆるそのアステカの武器は、相手を殺すための武器ではなくて、相手を捕まるために作られてたわけです。つまり、なぜかというと、捕まって、で、あと、人間に記入をするためということなんですけども、一応、推測に過ぎないのですけれども、でも一番控えめに、推測される歴史家ですら、これは、本来ならばそのアステカなどの文明文化などを称賛するような人々でしょう。少なくとも毎年、いわゆるその1500末あたり、つまりスペイン人が来たときに、毎年2万人ぐらいの人間の生贄が少なくともあったと。メキシコだけでは。そう、毎日数十人ぐらいという感じになります。それは男だけですね。女性は、生贄として捧げられなかったわけですね。男の方が、大切だと思われてたので、原始では、女性は、奴隷として売られたか、捨てられたかでも関係なかったんですよね。そういうような文化だったわけです。で、まあ、原始に、原始に行ったらそれも面白いんですけど、例えばその、なんていうだけ、その頭の中の骨、なんていうだけ。
頭蓋骨を使って家を建てたりとか、そうするためにかなりの量のまあまあその考古学もいっぱいありますし、で、あと、結論から言うと、なぜこれほどあっさりとスペイン人たちが、原始で、征服できたかもわかるんですね。なぜかというと、結局征服したのではなくて、コルテスなども、あと南部のインカも全く同じことになりますけれども、いろんな部族があった中に、非支配の部族と手を組んで、アステカあるいはインカを倒して、もう結局その解放したわけです。その原始人々。あと、まあ、コルテスの話になってしまったので、コルテスをちょっとだけやりますけれども、まあ、問題は数字はよくわからないですけれども、いわゆるただ分かるのは少なくとも例えばメキシコだけで言うと、当時数百万人の人口だったと推測されます。で、コルテスは来たとき、これをあと時間があればぜひ読んでくださいけれども、300数名で来ちゃうんです。まだその新しい大陸であることはよくわからないまま、で、まずある島に大陸から近い島にちょっと船を下ろしてちょっと、調査に行くんですけれども、いわゆる制服軍とかではなくて、いわゆるキューバからちょっと調査してくださいというような命令があって行ってきたんですけども、で大陸に上陸して現地で2人のスペイン人に会うんです。なぜかというと、その前の調査の派遣があった時に全然その船が戻ってこなくて、で、そこで一人のフランシスコ修道士と一人のスペイン人と出会って、実はその船の全員が捕まって殺されたと分かるんです。殺されて食べられたと。で、元凶、それは1519年の話ですね。つまり、今までの話の20年後なんですけど、で、コルテスは上陸して、そういうような元凶があって、で、あと、ちょっとその隣の、ちょっと戦があって、インド人たちと、そこで20人の奴隷を解放します、コルテスが。その20人の奴隷のうちに1人の女性が、まあ、言語もかなりいっぱいあったわけですけれども、その現地では、それぞれの、で、その女性はアステカの言葉もできたし、で、ちょっと内地の言葉もできたし、で、そのフランシスコの、修道士が彼女の言葉もできたから、まあ、つまりその女性、その元の解放されたインド人の女性が、あと、そのメキシコが征服、落ちるために通訳者としてやるんです。で、コルテスは彼女と結婚して、彼女も後回収するんですけれども、でも、ただ、まあ、全てを、まあ、時間はないからなんですけど、コルテスは数百名で数百万人の帝国を倒せたかということです。いや、もちろん倒せなかったということで、もう本当に中性的な発想で、それぞれの原始にいた部族と、封建制的な和訳、条約を結んで、アステカと戦って、もう数百名ですよ。鉄砲は、最初は十数本だけです。もう馬は、5頭ぐらい。実はもう一つ面白いのは、コルテスは、国王の命令に反して結局、内地に行くことにしたんです。まだそこまで私は調べてないんですけど、おそらくもうこの元凶は本当にひどいと思って、何かすべきだと思って、で、そうするため、でも、冷静に考えるともう自殺行為だったわけですね。わからない原子、わからない言語をみんなお互いに食べ合ってる。
もうで、自分の部下たちが行きします。いや、私は行かない。監督、キューバの、国王の代理者が調査だけを命令しているから、全然、戦闘的な行為やってはいけないと言っているから、いや、私たちは、行きします、行かない。で、結局、コルテスは彼らと交渉して、いやいや、帰らないでくださいということで、で、あと、船を、自分の船でしょ、自分の船に火をつけて、なんていうわけ、なんだっけ、船を、自分の、沈没。はい、沈没させます。すみません、帰れない状況を作ります。そのぐらい、現地の人々、で、もう一つあったのは、その最初にあった部族、手を組んだ部族は、まあ、6万人ぐらいの部族だと推測されますけど、現地で弱い部族だったんですけれども、この部族は一気に回収します、カトリックに。一気に何もしない、のに、なぜかというと、それも不思議なんですけれども、現地の神話の中に、馬は存在しなか、馬はなかったんですよ、現地では。馬は、西洋からもたらしたものなんですけど、でも、なぜか神話の中に、馬に乗るひげのある白人が我々をいずれか解放しに来るという予言があったんです。それも、歴史的に証明されてて、まあ、不思議ですけれども、で、ちょっと内地にいて、ちょっと有力な部族と今度手を組みます。そのもう一つの部族は解消しないんですけども、それは問題なくて、で、アステカの皇帝は一応スペイン国王の進化として、戦をしないままに、すみません、降伏します。で、その時に一応国王の進化となります。ただ、まあ、それはそのアステカ皇帝の政治的な、いわゆるその、ただ、スペイン人は一人も、投資に入れないというようなことをも同時に言うんですから、コルテスは来て、まあ、いろいろありますけれども、そのわずかな、1年半でメキシコが落ちて、で、あと数十年で全メキシコが、カトリックに改宗していきます。インカはさらになおさら、すごいというか、そのピサロは数百名、いや、百数名の兵士だけで7日間ぐらい、キューバから出発して、いわゆるそのインカ帝国まで行くんですけど、どこに行くかわからないんですけれども、一応、まあ、現地の人々の話をちょっと、でも7日間ぐらいかかったんですね、その旅行。で、現地に着いたら、1年以下で、百数名でインカ帝国を倒したという。それももちろん、ありないということで、部族の、現地のいろんな部族と手を組んで、そういうことができたということで、そのすぐ後に、聖人となったある司教があって、すぐその秩序を確立させて、つまりコロンブスのような暴君が現れないようになんとか、なんとか秩序が敷かれて、で、そこの背景にちょっと指摘して、注意していただきたいのは、全然本来ならばスペインなんかは、スペインの国王なんかは、もうこの遠い金ばかりかかっている、どうでもよいはずのその遠い、領土は、今もうヨーロッパで宗教戦争になったり、もうすべての神聖帝国ローマ、すべてめちゃくちゃになったりするもんだから、もうそこは、
構わないはずですよね。でも、いや、そうではなくて、そこで救済すべき霊魂があるとして、そのコロンブスのような悪行があったときにすぐ罰して、そして、原子を重んじる秩序を敷いたわけです。だから、原子のそれぞれのメキシコなどは植民地なんかになったことはなくて、副王国といって、つまり本土と全く、例えば本土のカスチリアと全く同じような、同じ、扱いだったわけですね。つまり原子の大学も、まあ、国会じゃないんですけど、その中世場のコルテス、そして特権、そして全てそれが認められて、で、普通にそのアラゴン王国のように、ガリスのように全く同じような扱いされて、さらにインド人たちはすぐ、先ほど申し上げたように、奴隷、として、奴隷化にさせることは禁止となって、普通な市民だったわけですね。さらに言うと、これも面白いですけど、まあ、カリブの島々に戻るんですけども、事例として面白いから、最初は今申し上げた制度はすぐに確立したわけではないんですけど、最初は、まあ、エンコメンディアスという、まあ、領主制度、領地制度が敷かれたんですけれども、つまり、信用できる、人物に領主としてインド人たち、その一体の領土と原始の、インド人たちを託すというような制度だったんですけれども、カリバの島々でですね、あと、南米になると、まあ、その変遷があって違う制度になっていきますけれども、最初はそういうようなことで、で面白いことに、大体そういったような領主たちが、原始の貴族の女性と結婚して2代目になったらすでに婚血地が圧倒的に多いです。まあ、結論から言うと、なんか征服したというよりも、もうほぼ崩壊し、もうすでに崩れかけていた、そういうような、かなりそういったそのアステカなどのもうすでに崩壊しか崩れかけてた文明の中に来て、その来たショックが確かにあったんですけども、特に疫病などが死者が確かにあったんですけど、死者は戦争とかではなくて疫病だったわけですね。ちなみにそこにいてた、ヨーロッパ人たちも大勢に死んでるわけです。例えばそのラスカサスが来た時、何人でしたっけ、2500人ぐらいの人々と一緒に来たんですけども、1502年で、そのうち、数年内、1000人が亡くなったんですよね。ほぼ疫病、みんな疫病で、あるいは拉致されて人間に禁としてとか、まあ、宣教師たちも大体そこに行ったら、最初はもう、死ぬ、切符だったんですけども、まあ、そういうような、非常に、最後、それで終わります。なぜその暗黒伝説が出来上がったかということですけれども、それもやっぱり大事ですか。まあ、大体その起源はラスカサスです。もうみんなご存知だと思いますけれども、ラスカサス司祭はドミニコ会のカトリック司祭で、すぐ、彼もミリトがあったんですけれども、彼の、いわゆるその政治運動によって、インド人たちの奴隷化を、絶対に禁止させることができたんですね。まあ、その代わりに黒人の奴隷化をやっていうか、その奴隷化じゃなくても、その奴隷売買はアフリカでかなり普通にあったわけですけれども、でももう
その代わりに、アフリカから、奴隷を入れる、したんですけれども、まあ、どうせそれはともかく、面白いことに、その専門家、大体そのラスカサスの、説教や召喚や、書き物を鵜呑みして、都合が良かったから、暗黒の伝説が出来上がったんです。で、面白いことに、政治家、まあ、そのアジャンデュマンは詳しく、書いてますけれども、ラスカサスは、まず現地の言語はできなかったんだけれども、インディオ人たちをある種理想化して、で、白人を悪玉にして、すべてその都合の悪い事実を、絶対に触れないで、で、都合の良いことだけを書いてるんですね、彼は。それは、専門家たちが、もう認めてますけれども、なぜかそういうふうになったか、まあ、つまり、政治運動にして、まあ、彼もいろんな矛盾があったんですけども、でもその彼の報告に書かれていることは、全然その原子での全体的な状況を反映しないことに注意しなければならないし、で、他の資料を見ると、うまくいった事例もいっぱいあったし、で、一番重要なのは、基本的と言われるその個人の半分海賊の悪行は悪行で悪いことなんですけれども、すぐさまスペインもカトリック教会も、ちゃんとしっかりとした秩序を確立しようとしてて、いろんな苦労をしたんですけど、結局できて、あと現地の聖職者たちと聖職者たちや良い領主もいっぱいあったおかげで、その現地のかなり、ひどい状況をなんとかして、で、結局、非常に、穏やかな秩序が数十年で確立されて、で、全中米、南米は、平和となって、この平和はナポレオン、いや、19世紀末までに普通に続いたわけですね。そう、結局、かなり成功になったんですし、で、今でも現代に行ったら、いわゆるその現代の、原始の言葉もまだ生き残ってるし、いろんな、いわゆるその人食いと人間生き以外の文化なら、いっぱいのことが生き残っているわけですね。そして根結してて、つまり全然その熟世紀的な、なんか植民地帝国主義のような、ことは関係ない、ということをちょっとだけ示したかったんですけれども、まあ、かなり非常に面白い、時代、ヨーロッパの中にも大陸の中、そのアメリカの中にも面白い時代なので、もし興味あったらぜひ見ていただきたいし、あともう一つ重要なのは、やっぱりその後の世界史を理解するためにそこであるのも、そのスペインは重要な役割を果たしたこともちょっと示したかったし、で、もう一つやっぱりその時代錯覚の危険について指摘、その示したかったんですね。特に例えばそのやっぱり歴史は白黒ではなくて、だからといって全て相対化すべきでもないし、黒ではないとしてもやっぱり、それぞれの時代について、あるいは人物について、あるいは政策について評価もできるはずですね。でもその評価をするために、まずその現実を正確に把握する必要があるわけですね。で、いわゆるその、あえて言えば、スペインについての暗黒伝説は、まあ、現代日本で言うと、東京裁判歴史観、南京人権についてのような、
まあ、そういうようなことに相当しますと思いますね。ただ、より過去の遠い、時代、であるため、もうより簡単に歴史を歪曲することができるわけですね。で、みんなにとって政治的な意図であるいはちょっといろんな時々知らないだけなんですけども、でもやっぱりその都合がいいから、一般的なイメージを普通に言ってて、でも結局間違ってるわけですから残念です。ご清聴ありがとうございました。